はい、皆さんこんにちは。山崎匠です。やる気のスイッチ。そして、やる気のスイッチ実践セミナーということで、なんでやる気は出ないんでしょう。そして、どうしたらやる気は続くのか。この2つ、最も多い質問なんです。皆さんにとっても、やる気を出さないといけない場面。やる気を続けないといけない場面。自分のもんなのにコントロールできない。今日こそやる気を出さないといい日に出てこない。だからちょっと一寝入りして、朝だ、大変だ、嘘でしょう。経験ありますよね。もしくは、やる気が必要じゃない日にやる気が出てくる。ねえ、寝た方がいいよね。みたいな場面あります。やる気があるんだけど違う方向に進んでいく。今私はテスト勉強をしているのになぜか部屋掃除を始めた。なんとアルバムの整理まで始めたんだ。こんなことがあります。やる気は自分のものなのに自分の管理下にないものなんです。そのためにはやる気の正体を知ることが必要なんじゃないでしょうか。そこでこの絵をご覧ください。これは何に見えますかということで、自分の人生の中で何回か触れたことがある絵ではないですか。二人の人間が顔を見合わせてるんだと思えば、いやいや違いますよ。ここには花瓶がありますよと。片一方を選ぶと片一方が消えるんです。これはですね、一つの絵の中に二つの現実を忍ばしてみたんです。あなたが選んだ方が見えてきて、あなたが違う方を選ぶと、今まで見えてたものが見えなくなるんです。さあ、あなたのいる現実。あなたがここにいますが、実は、この無数にあるエレメントの中から、なんとあなたが選んだものだけを見ているんですよ。っていう話がしたいね。妊婦になると街中妊婦が歩き出す。私が欲しいなと思う車が街中走っている。最近あの車よく見るよね。あれ買おうと思ってるんだけどみんな乗っちゃってるよねって言うと友達が全然見ないんだけど。あなたの好きなアーティストの音楽を街中で聴く。要は、これラスって言うんですよね。RAS。ラス。僕たちのおじいちゃんおばあちゃんの時代。おじいちゃんが生まれてから死ぬまでの間に浴びてきた情報の量を、あなたは渋谷の交差点に2時間経ってるだけでおじいちゃんの一生分の情報を浴びている。じゃあおじいちゃんの時代とあなたと比べたときに、おじいちゃんの時代よりあなたの時代の方が脳の処理能力が高いんですか？変わらないんです。脳は今この膨大な情報の中で捨てることが得意になったんです。なので僕たちは膨大な情報から何かを選び何かを捨てている、この仕組みのことをラスって言うんです。最もあなたにとって興味のあること、最もあなたにとって重要度の高い情報だけを選び、他を捨てるという素晴らしい能力を持っておりますね。例えばパーティー、ガヤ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 。その中で目の前の人が喋っているその言葉だけをあなたは選んで聞くことができる。他の音を捨てるんです。すごくないですか？だけど後ろで誰かがあなたの名前をちらっと呼ぶと、っつってあなたは捨てていた情報の中から自分の名前だけ引っ張ってきて、誰かが私のことを言ったということで振り返る。だってあなたの脳にとってあなたの名前っていうものは重要な情報だからなんです。なので私たちは見てるんじゃないね。わざわざ見ることを選択している。私たちには聞こえてるんじゃないね。わざわざ聞くことを選択しちゃったんです。そして、あなたがそう思わされたんでも、そう思ったんでもなく、その感情体験をわざわざ選択したんです。このように僕たちの脳は
膨大な情報の中から自分らしい情報だけを集めているというふうに考えることができますよね。起きてることが人生なんでしょうか？起きてることが人生ならば、僕たちに主導権はない。起きてることに対してどんな解釈をしてどう対応したかが人生なんです。しかし、起きてることに対してどう思うかがあなたらしいんです。中には変わってるよねって言われた時に、何？どこが変わってんだよ、言ってみろよ。いやいや、そんなつもりで言ったんじゃないよね。なんか素敵だっていうのを変わってるってこう言ってみたんだけどね、みたいな。怒っちゃってびっくりしたね、みたいなケースあります。中には変わってるねって言われた瞬間、照れるって。いや、そういう意味で言ってないから。こういうこともありますよね。起きてることが人生ではないんです。あの人たちいいよね。あの人たちだけあんないいことばっかり起きて。起きてることが人生だと思ってる人は他人に起きてることを指さして、その人の人生は素晴らしいと言います。あなたが起きてることに対してどう解釈してどう対応したならば、あなたは起きたことに対してどう解釈してどう対処したか、それを指さして、あの人たちは素晴らしいねって言うのかもしれません。実際はこの世はイリュージョンなんだとも言えますよね。この世はイリュージョン、幻なんだ。ギターを弾いてる人がいます。ギターを弾いてる人がいる。弾いたその瞬間に弦が弾かれ揺れ、空気中のこの空気を揺らせてあなたの耳に届き、鼓膜を揺らして電気信号として脳に届く。その届いた時に初めて音楽に変わるんです。なのでオーケストラが演奏してる。すごくいい音楽だな。オーケストラからあなたまでの間は空気の揺れしかないんですよ。すべて電気信号として音楽はあなたの頭の中だけでなっているんです。この世はイリュージョン。白く見えるものは太陽光の中で白だけを反射しなかったので、あなたには白く映っているんですよね。だから本当の色は分かりませんよね。この世はイリュージョンだと呼べる。脳が情報を集めて編集加工してあなたの人生を作っているんです。今日はこの辺を深く喋っていきたいと思います。一度今まで通り考えていた考え方を捨てる、手放す、置いておく。で、どうもこの話が正しいとやら思ってみて、一回聞いてみられてはどうでしょうか。その過程の中で、いやいや私はそうは思わないと言っていただいた考えをまたガバッと被っていただいて、人生を見るのもよし。だけど、もしかすると、一個面白い考え方、一個面白い見え方、一個新しい人生が始まっていくかもしれないと考えていただくことができるんじゃないでしょうか。僕たちは当たり前に当たり前の人生を生きてきてます。そして当たり前に見えたり聞こえたり考えたりしてるものが見えたり聞こえたり考えたりしてるもんなんだというように捉えたりしてるけど、ちょっとしたところで何か人生の不思議を感じたことはないですか？例えば今日目の前でスポーツ何かやってたんですかって、私はねあれだったんですよ、ラグビーをやっててね、全国大会まで行ってですね、ラグビーやってる友達初めて会ったって言って3日以内にね、学生時代って何やってたの？私ねラグビー部のマネージャーやってたの。また出たラグビーが始まってる私の人生って感じたことないですか？例えば今日覚えた初めて聞いた言葉、そういう言葉あるんだ、SDGs っていう言葉あるんだねって言ってテレビつけると SDGs がやっていたり、イタリアに行くって決めるとフィガロがイタリア特集だ、テレビもイタリア特集だ、どこ行ってたの？イタリアで、イタリアが私の人生に攻めてきてるみたいなことを体験したことはないでしょうか？
皆さんが人生の中で感じてるのは、感じてる、見てる、聞いた、そして言ったではなくて、もしかすると今日聞くその話があなたの人生に何か影響を与えて、新しい面白い人生が始まっていくのかもしれません。やる気のスイッチの中にはいろんなそんなものが詰め込まれています。そしてやる気のスイッチ実践セミナーには実際自分がそれをワークして自分の中に定着したり、自分の中からマイニングして掘り当てたり、自分がそのことを確固たるものだって認識させていく何かを詰め込んでみました。実際この本が一番僕が書いた本の中では一番のたくさんの人の心に届いたんだよね。20万冊っていうヒットになりました。それぐらいみんな人生でやる気を出すには、そしてやる気をキープしていくにはどうしたらいいか、そのやる気の正体を今日は語っていきましょう。ぜひともチャンネル登録よろしくお願いします。